こんばんは、おばちゃんです。そういえばね、ストリートファイター6出るじゃない。なんかロゴは80ドルのクリップアートと台湾の小売店のロゴにそっくりだったってね、今話題になってんねよ。まずね、小売店の方ね、台湾の方の、まあまあ言われてみればね、若干違うとこあるとは思うけど、で、80ドルのクリップアート、この背景がピンク、あららら、あら、外枠のこの八角形、その太さ以外は、あらららら、これ積んじゃうことを積むこれちょっとあまりにも似てると思う。あらららららら、いやでもね、今これで、もしかしてって声いっぱい出てるんだけど、おばちゃん、これはね、問題じゃないと思ってんねよ。問題はね、竜なのよ。なんかこの間、ストリートファイターのね、トレーラー映像がね、公開されたらしいんだけども、竜のさ、ちょっと、もこさ、これいるのあ、いるか。一部の人からすると、ねえ、なんか素敵だわと思うかな。ちょっとよく、いや、これ本当にいるの？なんでモックスしてんのよ。いや、見ちゃうね。不思議と。なんだろう。この、魔力っていうのかな。モックスの。なんか見ちゃうわね。今ね、インドの医学部のね、競争が激化してるんだって。だからね、難しくなってて、カンニングする人がね、後を絶たないみたいよ。その中でね、最新のカンニング方法で、手術で耳にトゥースをね、なんか埋め込んだらしいわよ。それでトゥースのね、イヤホン。そこまでしてやる人いんの？2月の21日にね、インドのね、マデヤ・ブラーデージュ州にあるマハトン・ガンジー記念、ガンジーの記念医療大学、そこで入学試験が行われて、試験官がピンときちゃったらしいね。いつもピンコって。で、もしかして君耳の中に Bluetooth イヤホン、なんか Bluetooth のイヤホンを使うのが流行ってるらしいんだって、今インドのカンニング。で、それ埋め込んでないかって言ったらね、ドキッとしてね、結局そのね、受験生はね、もう告白したんだって、手術にちゃって。で、後で調べたらね、もう11年連続でね、医学部の試験にね、落ち続けてて、もう追い込まれてたみたいよ。でね、インドではね、なんか、社会問題になってて、受験生をね、相手にね、反社グループが暗躍してんだって。カンニングビジネスかなんか荒稼ぎしてる。このカンニング方法がね、今インドで流行ってるらしいんだけど、体のどっかにね、小さいスマホを隠し持っとくんだって。これでね、まあ、信号を受信するらしいんだけど。で、Bluetooth ペン、カメラついてるやつあるじゃん。あれで問題を映して、まあ、信号でその答えを送ってもらうっていう。これはね、埋め込み式のタイプじゃないらしいんですけど、なんか、今回捕まった男の子は耳の中に埋めてたんだって。ねえで、あまり知識もなくて医者になって手術されてる、される人も痛いじゃんね。おばちゃん、うまいこと言ってるよ。いやー、これはでも防がないと、全然ね、知識ないで受かっちゃってさ、とんでもないことになっちゃって大変ですよ。こういうのも流行ってるらしくて、スマホさ、もう体チェックしてさ、あったらもう赤じゃないっつって資格になっちゃうじゃん。だから B さんの中にスマホのこのパーツが入ってるみたいよ。パーツとか中身が。これでね、受信するみたい。で、さっきみたいに、ね、あの耳にイヤホンして答えを聞くっていう。で、反射グループにこのサンダル60万ルーピーで日本円で約90万円。わお。ってことで、さっき手術した男の子は100超
てるでしょ多分。だって手術なんてお金かかっちゃうじゃない。おばちゃん思うんだけど、90万も払ってんでしょ。これ絶対防水じゃないでしょ。だってねえ、水入っちゃったら、そういうことじゃねえ。そういうことじゃねえ。いやでも90万入って、これ、だって試験会場まで入ってくんでしょ。水没したら90万よ。だって今スマホめっちゃ高いじゃない。いや、頭抱えちゃうよ、これ。でもね、これはっきり言えることが一つあんねん。B さんとかさ、例えば、浜辺とか、まあ、そういうところでさ、男の人がさ、ナンパしてきても、ボロボロの履いてると、モテないわよ。女友達言ってたもん。だからナンパしてくれやつ、まあ、よくさ、砂浜で日焼けしてるでしょ。お兄ちゃん暇って近づいてきたやつって足元見えるじゃん。もう、大概、ボロボロの B さん履いてるやつ、ろくなのいないって言って。女の子をね、口説くのに、足元からね、ちゃんとしてないと、ろくな男じゃないって言ってた。ええー、とも、喋ってみたらわかんないじゃんって。いや、いっぱいやっとんねんって。やっとんのかい。いっぱいやっとんねん。ろくなやついなかったって言ってた。ちゃんとしてる B さん履いてるやつの方がいいし、でそもそも、ナンパしてくるやつろくなやつがいないって言ってた。頭痛いよ。おばちゃんめちゃくちゃナンパしてたから、もし。頭痛い。で、おばちゃんからも言える。ガンガンナンパしてるやつ、ろくなのいない。他の坂上のところにある、ワインバーとあとダイニングバーの、大鳥ってとこあんのね。去年のどれぐらいかな、後半ぐらいからかな、ランチ始めたのよ。で、ここのね、中華がうまいっていうね、情報を聞きつけたのって、やってみました。それでね、ここね、ランチ1000円なんですけども、いや、めちゃくちゃうまい。もう始めに行ってきます。あのね、麻婆がね、四川麻婆、もう、日本の麻婆とはまるっきり違うのよ。香辛料、めっちゃね、効かせててね、もう痺からで体ブルブル震えるぐらい。で、口があちゃちゃちゃって感じね。もう山椒と八角もかなりきついかな。あとね、ひき肉の味わいがね、引き立つような、なんかごま油の味わいも良かったし、すごくもう食べログで 3.1 ぐらいなのね。おばちゃん、ここめっちゃ高くてもおかしくないと思うぐらいめちゃくちゃ美味しいと思うんだけど。でね、よだれ鶏の下にね、刻んだセロリがいっぱいね、なんか敷いてあるのよ。いやー、よだれ鶏のこの甘みと辛みが強いタレで合わせてセロリと一緒にパックンチュするとね、いや、まっすぐ香し。セロリ合いますね。おばちゃん初めて知った。ちゃんね、今回ね、ここに来たのね、目的はね、違うのよ。ランチ食べに来たんじゃないの。ここにめちゃくちゃうまいシューマイがあるんだって。ジューシーシューマイ。なんかプリンより柔らかいって噂なのよ。で、おばちゃんね、ちょっとそれ頼んでみたのね。まあ、ちょっと600円と高いですけど。まずね、本当にプリンのように、ってかプリンよりプルルンってしてる。それでね、中にね、なんか小籠包みたいな感じで、肉汁とかいっぱい詰まってんのよ。で、味わいがね、もうごまソースと一緒にね、食べたんですけども。何このふわっとくるうまさ何店頭に書いてあったのよ。中野坂上で、なんかナンバーワンのシューマイって。いや、これはうまい。なんて言ったらいいのかな。ダイレクトにね、なんかうまさがじわっとくるのよ。シューマイにビンタされたみたいな。じわってすぐ来るでしょ。あんな感じでね。いや、まあこれうまいね。皮黄色で変わってるし。おばちゃんこれ頼んできたんだけど、本当にうまかったわ。私を物にしたいなら、もっとつびびとくる。そうだおい。
よこしてみなさいよ。男ならそれぐらいできなくてどうするの。そんなんじゃファンコは乾いたままよ。全然乾いたままなんだからね。東京シギクラブでは皆様のご相談をお待ちしております。ところでよくある相談が来るんだけど、数字の4にねという書き込みがあるのね。あれってどういう意味かしら。